ち側に行きます。ここから水入れて。ここから入れる。ここから水を入れます。入れてください。もっともっともっといっぱい入れて。これは、一回吹いてみて。水がどのぐらいで音がどう変わるか。ここで。はい。次、また入れてください。おお、綺麗な音が出ましたね。もっと入れる？ここまで行くね。いやー、一回してみて。わあ、すごい。音が変わった。いいねいいね。もう一回もう一回。もう一回入れる？おお、もっと入れようか。ちょっとこっち側。すごい。すごいね。かわいい。かわいい音がする。さっきと同じ。ちょっと音が残ってきたね。あんまり入れると音が大きくなるかな。全部入れてみようか。頭もあるね。頭まで入れる？かわいい。かわいい音がする。全部入れちゃう。